本日はごご来場ありがとうございました神山高校文化祭はただいまの時間をもちましてふう、はあ、やっと着替えられたえー、の T シャツに酔ってたのにもったいないなだからそれ全然嬉しくないから。 とまず何事もなく回れてよかったなじゃあ私たちはそろそろ帰らないとだね今日はありがとうすごく楽しかったよまたナイトコードでうん来てくれてありがとうあとさ今度また会って話せないかな 二人に話したいことがあるんだん私は大丈夫だけど私もよかったそれじゃあまた連絡するねうん、わかったありがとうそれじゃあ二人ともまたね もうすぐ、高野祭だ。この時間は、みんな校庭に行くから。話すならやっぱり、あの場所にしよう。ううん。あの場所がいい。みんなと繋がれた気がした。エナが、 待ってるって言ってくれた。あの場所が。エナ。お屋上に行かない言えなかったこと。ちゃんと話したいんだ。 <laughs> 心臓が痛い。 もう、逃げない。あ高野菜になるとこんなに人いなくなるんだ。あうん。みんな校庭の方に行っちゃうから校舎はガラガラになるんだよね。ふーん。高野菜には興味ないけど。 この静かな雰囲気は悪くないかもね。さっきまで賑やかだったのに、今は誰もいなくて。この感じ、いい絵になるかも。確かに、エナが描いたら面白くなりそうだね。でしょっていうか、そういう MV 作ってみるのもいいかもね。合いそうな曲が上がってきたらだけど。<laughs> 学校のイメージか。今まで作ったことない MV になりそうじゃない文化祭の後のガラーンとした学校から始まって、何が始まるんだろうって感じにして。そこから曲が始まって、なんかこう展開してくの。なんかって、さすがに適当すぎじゃないもう。 今は別にいいでしょ細かいことはいつもみたいに一緒に考えればいいんだから。優しいな、エナは。緊張しないようにって。大丈夫だからって。なるべく自然に接してくれてる。<laughs> 嬉しいな。 嬉しくて暖かくてだから <laughs> 怖い <laughs> じゃあその MV 作るときはエナのところのクラス T シャツも絵にしてもらっちゃおうかな、はああんなに酔いついたダサい T シャツもう思い出したくもないんだけどそんなこと言って 結局捨てられなくて大事に取っておくんでしょだから帰ったらすぐ捨てるってばはいはいそういうことにしておくね <noise> 大丈夫 <noise> きっとちゃんと話せてそれで。 クラスの、どうしたのそんなに急いで。あの、さっき急に教室の仕切り板が倒れてきて、一人ちょっと怪我しちゃって。え<っ>でも保健室に行っても先生がいないの。秋山さん、一緒に探してもらえないかなあ。ごめん、エナ。先に屋上行っててくれる すぐ行くから。あ、うん。っていうか、私も一緒に手伝おうかうんうん。僕のクラスのことだし。エナも昼の先生の顔知らないでしょ一人で大丈夫だよ。わかった。じゃあ、上で待ってるから。うん。すぐ戻るね。ごめんね、秋山さん。ありがとう。 大丈夫だよそれじゃあ行こうなんていうか水木らしいなあすごい夕焼け。 例えば前に来た時もこんな感じだったっけみずき、今日ずっと緊張してたのこの後どんな話をされるのかわからないけど話すって決心してくれて嬉しい ちゃんと…受け止めたいなあみずき。おここなら誰もいないんじゃねラッキー荒野菜だるいしここでサボるか。